日本神奈川県横浜市西区、西平沼町西平沼町は、は、神奈川県横浜市西区の町名。住居表示が施行されているが、町名は設けられていない。郵便番号は220の 0024? 面積は 0.178km に、2018年2月28日現在1121世帯2284人が、暮らす西区の西部。 北東から南西にかけて、片平川と相鉄本線、横須賀線、東海道本線の線路に挟まれた粒型の細長い、上域を持つ。片平川を挟み、西は南浅間町、北は丘野、南東は鉄道線路を挟み、平沼と接する。相鉄本線には、平沼橋駅、 西横浜駅が設けられているが、町域にかかる部分に JR の駅はない。町の北東端を新横浜通りがかすめ、片平川と鉄道線路をまたぐ平沼橋がかかっている。橋梁は他に、平沼和幸橋、平岡橋、平沼二の橋、沼の橋、国道16号の終わり屋橋が町を横断するように、かかり、西端では西横浜駅近くの水道橋が、 片タ川を渡る。工術の通り工場が多く進出した土地で、町の面積にはその跡地を利用した施設が占める、割合が大きい。町の北部には、横浜市下医療専門学校があったが、2016年に港未来に移転し、閉鎖された。近隣に、国道1号と横浜駅根岸道路が交差する西、平沼交差点、石崎川を渡る西平沼橋があるが、 交差点は中央、橋は中央、古部本町の境と平沼の間にかかり、西平沼町の区域からは外れている。公立小中学校に通う場合は、町内全域が横浜市立平沼小学校及び横浜市立岡野中学校の学区となる。かつては片平川川口の袖ヶ浦と呼ばれた入り江であり、現在の西平沼町の町域のうち石崎川と、 平沼にの橋の間の線路沿いは、法暦年間に、終わりや、王の中らにより開拓された、終わりや、新田、石崎川と平沼橋の間の残りの部分は1839年にほどが、谷宿の商人、平沼九兵衛により開拓された、平沼神殿の各一部である。1889年、町村正志向により、倉木郡土太村あざ平沼神殿及びじ、 終わりや進化となる。1901年に横浜市に編入した際に、旧平沼神殿は横浜市西平沼町、旧終わりや神殿は終わりや町となる。1927年に区政が施行された際には神奈川区に編入された。1928年の区画整理の際に、町会を平沼橋から水道橋にかけての 片平川と東海道本線の線路とし、G1 から5丁目を置いた。同年、尾張山地、西戸部町、久保町の一部を編入。1943年に神奈川区から中区に編入され、1944年4月1日、中区から西区が新設された際には西区に編入された。町域の一部は1965年に丘の1.2丁目。 1966年に、南浅間町、高島2丁目、平沼1丁目及び、ほどがやく西久保町に組み込まれた。1966年5月1日には、住居表示が施行された。小賀電工のケーブル工場後にできた、TBK ハウジングプラザ、横浜かタビラ川の水運を利用して、平沼、丘の周辺には、多くの工場が進出した。 現在の西平沼町に相当する地区には、1896年6月29日、横浜電線製造のケーブル工場、1906年11月15日に、横浜製油肥料、1909年には、横浜市ガス局、平沼製造所ができ、工業化が進んだ。他に富士ブレード、横浜家鉄製作所、三つどもえ鉄工、東西製作所などの町工場や、 谷と亀の通称で呼ばれた船大工も工場を構えた。横浜の中心部に近く都心部機能強化や生活環境改善のための工場の移転が求められた。1970年代より金沢区沖で進められた金沢地先埋め立て事業は工場の移転受け入れ先確保も重要な目的の一つであった。 小賀電工の敷地の一部を沈借して1974年に TBK ハウジングプラザ横浜が開設され、2010年からは横浜クラシカン、横浜イングリッシュガーデンが営業を開始した。この土地は2016年にテレビ神奈川が取得した。横浜市ガス局平沼製造所は石炭を原料とした都市ガスの製造を行っていたが、1944年に ガス局と東京ガスが合併し、当地でのガスの製造を終了した。以降は供給用施設となり、現在は4基のガスホルダーを備える平沼製、圧所として運用されている。ありがとうございます。